どうやらここが最後のフロアみたいね。で、どう見ても怪しいのがあると。あれが全ての元凶というのなら、いつも通りぶっ壊すまでよ。そろそろ月についてる頃かな。月はとてもいいところだと聞きましたよ。科学力も以前私がいたところ以上にすごいらしいです。私はもう遠慮したいよ。やっぱり幻想郷でのんびりするのが一番だ。レームさん、今頃何をして遊んでいますか。レーム、私はなんか嫌な予感がするぜ。あまり無理せず適当に切り上げて帰ってこいよ。素敵だったわよ、レーム。やっぱりあなたのこういう生き方って幻想郷には必要なのかしらね。なるほど、スワコとカナコが先で最後にお前なのか。見ますか、すごいですよ、ケロハメハと八坂スマッシュ。
シュ。いや、遠慮しとくよ、うん、なんか面倒だしさ、うん、レイムさん。というか、お帰りなさいですね。私、あれ、いつ帰ってきたんだろう。というか、生きてる。覆面をした謎の少女がレイムさんを連れてきたんですよ。名前をお聞きしたんですが、無言で立ち去り、もとい隙間の中に消えていきました。レイム、そいつは一体何者なんだろうな。結局、なんだかんだ言っても手助けしちゃってさ。そうね、誰なのかしらね。幻想郷の習わしと聞きました。そんな習わし初めて聞いたわよ。まあ習わしと関係なく、いっつもなぜか宴会やってるけどな。私はお酒が強くないのであまり飲めませんが、その代わりに皆さんにすごいものをご紹介したいと思います。はあ、じゃーん、これです。この香りと色は、レイムさん。お前何偉そうに言ってんだよ。ラー油なんてすごくもなんともないぜ。そうね、だいたいラー油って餃子にしか使わないじゃない。話にならねえな。同じ調味料でもケチャップとケッチの差があるぜ。いいえ、聞いて驚いてください。実はこのラー油は食べられるラー油なんですよ。なんだって。お客さん、ゾクゾクしますね。バカ言うなよ。ラー油が食べられるなんて聞いたことないぜ。そうよ、マヨネーズなら聞いたことぐらいはあるけど、幻想郷では馴染みがないかもしれませんが、私が前にいた外の世界ではすごいブームだったのですよ。あんたのいた世界って幻想郷以上に常識を疑うわね。次は醤油を食べたり飲んだりするのかね。信じていませんね。通常ラー油というと餃子専用といったイメージすらありますよね。ですがこの食べられるラー油はフライドオニオンとフライドガーリックが大量に入っているのですよ。サクサクとした食感で食べても美味しいのが特徴ですから、餃子やラーメンの味付けといった従来の使い方だけでなく、冷ややっこや和え物、サラダなどにのせたり、そのままご飯にのせたりといった具合に幅広い用途に使えるのですよ。まあ私は特に興味が湧かないかな。もちろん目玉焼きにもバッチリ合いますよ。何、本当か。でもこいつはすごいぜ。というか宴会と何の関係があるのと、何でもっても全然じゃない。デイム落ち着けよ。これは試してみる価値はあるって。あんたが落ち着きなさいよ。さて、帰って一休みしたら宴会の準備でもしましょうかね。